踏み板の再取り付けとコーキング、桁小口への化粧剤針についてご紹介します。クロス針が終わった後で踏み板支持金具に再び踏み板を取り付けます。クロスを傷つけないように注意してください。踏み板の隙間をシリコンコーキングで塞ぎます。踏み板端部から1ミリ開けてマスキングテープを貼ります。踏み板の滑り止め溝までしっかり貼ってください。指定の位置にコーキングを行います。シリコンコーキングの色はクロスに合わせてください。桁の小口に銅紺の化粧剤を貼ります。小口の断面形状に合わせてカットし、水性ゴム系の速乾接着剤で貼り付けてください。接着を確認し、サンドペーパーなどで角部をきれいに処理してください。